ちは。東京都渋谷区恵比寿で開業しています橋本歯科橋本です。当院では保険を扱っていません。自由診療ですが、このように保険対応の金属も入れます。つまり高い歯を入れるのが自由診療と考えていません。時間をかけて説明し、理解を得て、それから治療を行います。患者さんが希望する材料によって治療を行っています。白い歯がいいわけではありません。そして接着剤で装着し、そしてはみ出た余分なものを顕微鏡により確実に除去していきます。このように歯肉に付着した接着剤も除去することが可能です。器具の方向を考え、歯肉を傷つけず出血させず行っていきます。接着剤を用いるとやはり歯肉の部分に触れますので、一時的にこのような歯肉の状態になります。あと歯茎との境目、その下の方まで接着剤が流れ込みますので、それを確実にこのように除去していきます。やはり接着剤も異物だということ、人工物も異物だということを十分に認識し行う必要があります。乱暴にするのではなく、丁寧に丁寧に行います。整体に危害をなるべく加えない。そしてここにも接着剤がついているのがご覧いただけると思います。これを歯肉を削らないようにこのように除去していきます。歯ではなくて歯肉にもこのように接着剤が付着残り、歯石と同じようなことが起こってしまうことがありますので、このように丁寧に除去していきます。ですから時間はかかりますが、確実に拡大し大きく除去することができます。歯の裏側になりますが、このように顕微鏡ですと明るく十分に取ることが可能になるわけです。